違うよ、ゆうこ、違う。腰だけ、うん。はい、こっち。はい。後ろ、前、右で。はい、後ろ、前。お、いいね、ちか。お、いいよ。膝もゲット。はい。右で。はい。後ろ、前、後ろ、前、ゆっくりで、後ろ、前、後ろ。ゆっくり。と、右で。後ろ、前。と。あ、ちょっと良くなってるよ。と。はい。後ろ、前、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 後ろ、右で、はい。はい。後ろ、後ろ、前、後ろ、前、後ろ、はい。膝曲げたまま。はい、はい、はい。Good job。はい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 。さあ、右で。と。後ろ、前。後ろ、前。後ろ、前。後ろ、右で。そう。右。後ろ。後ろ。後ろ。はい、終了。お疲れ様。